皆さんこんにちは、ちったです。もう一度さっきのダンプカーで挑戦してみたいと思います。なんで2を貼ると動かなくなるのかっていうと、そこが問題です。それでは始めます。電源を入れて4号を目いっぱい前の方にやります。これで4号での積み込みが完了しました。
あとまたランプが動くか動かないかやってみます。あんま遠すぎて見えませんかね。ランプバックします。今度うまく動いてくれます。もっと近づいてみます。ランプアップします。少し前に出します。少しずつ前に出して荷物を下ろしてきます。はい、これで荷物が降りました。ランプを下げます。バックします。はい、これでランプからによる荷物の積み下ろしが完了しました。それでは動画を最後まで見てくれた方ありがとうございます。もしよければチャンネル登録の方よろしくお願いします。しびたでした。待ってくださいね。